こんにちは。大切にするというテーマだったですね。私はですね、1秒を大切にしなければ2秒を大切にできない、そして1分も1時間も1日も大事にできないと思ってるんですよね。1秒っていうのは1分に影響を及ぼし、1分は1時間に影響を及ぼす、1時間は1日に影響を及ぼし、1日は1年に影響を及ぼす。まさにね、この小さなことの積み重ねだと思うんですよ。これは FX をやってるとよく思うんですけども、小さな時間軸が始まったものがより大きな時間軸の方へとどんどん影響を及ぼしていくことって結構あるんですよね。それに気づけると価格ってのが読みやすくなるんですよ。今私は FX はほぼマスターしたんで、こういうことが語れるんですけども、以前はこれが分かりませんでした。そして大切にするっていうことにテーマを戻すと、1秒を大切にするってことをね、1円を大切にするってことにもつながるんですよ。1円を大切にする人は10円が大切にできて、そして1000円が大切にできるっていうことなんですよね。まあ、だからね、1億円狙いたいと思うんだったら、1億円を分解して10万円がですよ、3年連続で1億円になる、1000日で1億円になるって計算をして、今日の10万円を大切にするっていうことになるんですよ。で、今日の10万円を大切にしようと思ったら、10万円をどんな商品で10万ってものをね、作っていくのかってことになってくるんですよ。そうするとね、驚いたことに2万円が5つなんですよね。2万円が5つ。じゃあ2万円って何って、自己アフィリエイトですよね。だから自己アフィリエイトがむちゃくちゃ大事なんですよ。自己アフィリエイトを緻密にやること、丁寧にやることが1億円を作り上げると。まさにその通りじゃないですかってことなんですよね。で、その他ね、私はね、小さな欲望から叶えていって、より大きな欲望を叶えていく力が身につくと思うんですよ。その中で時計の例を出されてましたよね。時計っていうのは最初は1個から始まるんですよ。でも1個小さな欲望を叶えると、今度あっちの時計はどんな気持ちを私にもたらしてくれるだろうっていうふうな好奇心が出てきて、2つ目3つ目っていうふうになってくるんですよね。そして気分に合わせて時計を着替えていくって感覚も私は分かるかなと思うんですよ。これはちょうどね、 T シャツを着替えるような感覚で時計を着替えていくと。ただ単に時計が高いからなんであんなに持ってんだってことになりますけど、それはね、時間を計るものではなくて、T シャツのように、T シャツだって着れれば何でもいいっていう方と、いや、いろんな色とかいろんなデザインが着たいんだって方いますよね。あんなに服持っててどうすんのっていうふうに客観的に思っても、本人としては持ちたいわけなんで、もう全然いいんではないかなと思います。さあ、そしてね、翻って言えば、なんで R34 とかね、トランザムの、ナイト2000仕様がいるのってことになるんですよ。これはすでにね、移動手段でないからなんですよ。自分のそのものなんですよ。まあ、自分の、こうね、気持ちを着替えるように車っていう相棒がいるんですよ。これ車っていう呼び方しますけども、完全に車ではなくて、移動手段の車ではなくて、もう自分自身なんでしょうね、きっと。そういう意味で時計にしても大事にすると、1秒にしても自分自身なんですよ。1円にしても自分自身なんですよ。その1円の中に全てが入ってるんですよね。で、逆に1円の中に全てが入れられない人って、お金に軽視されるんですよ。だから私は大切にすることが大切にされることにつながると思ってます。